どうも皆さんこんばんは。狼のチャンネルへようこそ。本日もプリズンアーティファクトやっていきたいと思います。刑務所内の前回の続きですね。ドンが火災に巻き込まれて、まあ事故だったのか故意だったのか、まあ、明らかにあの2人が部下が怪しいけど、で監視を刑務所内に10人配置する。刑務所ない？え、どこ？監視各エリアに。あ、こういうこと？ 4,5,6,7,8,910人って言ってたけど、なんかいろいろたくさん置けるんだけど、一人ずつでよかったような気がする。キャンセルってどうやるんだろう。あ、右クリックで減らせるんだ。なるほどね。シャワー室に置けないの。あー、ここをこうなってるんだ。配電所にそんなにいらないよ。とりあえず各部屋に何人ぐらい置いたらいいんだろうな。これぐらいでいいかな。10人超えたけど、中庭をこれ進めようかな。だから中庭のパトロール用に監視を2人配置。配置画面を開いてパトロールを選択してクリック&ドラッグで巡回ルート。パトロールを押して巡回ルート。何、紫と青って何？紫、あ、色分けできるってことかな。パトロールでいいの？これか。何これ、え、何、終わったけど、これでいいんだよ。ダメ？違うらしい。え、これ何？右クリックで監視を外すことができる。監視なるほど。中に割ってこれ全部ってことかな。巡回ルート、巡回ルートなんている？よくわかんないんだけど、この巡回ルートは。難しいな。怪しいところは全部行った方がいいんだろうな。あとどこだろう。お金かかるんだ。どうでしょう、これで2人配置でも行ってるの。え、あ、枠ってことね、これね。これじゃダメ。どういうことこれ。一応全部やれってことかな。
それどうですか。巡回ルートを作ろう。これ何？エリアをクリックしろってこと？あ、なるほど。これでこのルート行くよってことだ。ほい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 。できました。ダメ？これじゃ配置がダメってこと？多いからダメ？どういうこと？これもう配置してるよね。監視配置をする押すと巡回ルートに干渉を追加できる。はい、すごい人数いるけど。どういうこと？なんかすごい危険なんだけど。あ、干渉の人数が足りないってこと？職員を置いてあげないといけないってこと？どういうことこれ。あー、なるほど。中庭に2人配置されてなかったってことだ。やるべきことはたくさん残っている。優先して行わなければならないのは厨房と食堂の再建だ。まずは食堂を建てよう。必要な設備を配置し料理人を雇わなければならない。全てが完了したら料理人たちは自動的に食事の準備に取り掛かる。はいはいはい、はい、厨房。まず小さい方から行こうかな。厨房から行こう。厨房。あー、そっか、基礎からやれってこと。60ドル。値段考えるんだったらコンクリートの方が良くない？多分さっきと同じ部屋でいいと思うんだよね。これぐらい？それで、食堂結構大きいよね。で、配置、厨房。厨房設置できないけど。なるほど。まずはこの建築基礎が終わんないとってこと。配置、厨房。厨房ね、入り口がないからってこと。厨房にならない。どういうこと。まだできてないってこと。どうですか。もう終わったんじゃないの建設。さすがに終わったよね。厨房。ドアは別に作んないといけないのこれ。ドアを作って厨房。あ、タイルを置かないといけないってこと。フローリングで置くね。あ、できたできた。ドア作ったら部屋になったわ。厨房12平方メートルってどういうこと。あ、4×3 でいいってこと。まあいいや。
大きい分には問題ないよね。で、忘れちゃいけないのがどれだっけ、自動ライトっていうのがあったはず。これだ。それで配膳室、まず食堂じゃなくて厨房から行こう。コンロ、料理人何人、8人、いや先に厨房だな。コンロ4台、コンロ4台、1、2、3、置けそう。1、2、3、4、それで冷蔵庫を4台、冷蔵庫だけど4台、1、2、3、4、あとはシンク、ゴミ箱、シンクどうなってるんだこれ、こうか、シンク、ゴミ箱、シンクを水道管につなげる、水道管？いきなりそういう新しいこと言うのやめてほしいけど、これのこと？え？どういうことだ？ちょっと早送り。電気が必要なんだ、まず。こうだね。これを直接つないだ方がいいのか。あ、これ直接つながないとダメなんだ。こうだね。で、パイプ、これだ。これでいい感じ？あれ？まだダメ？あ、この水のマークのところにつなげないとダメなんだ。これいらなかったよ。シンクつなげたよ。あ、つながってるのね。で、料理人を最低8人、1、2、3、4、5、6、7、8、はいはいはい。次、いやいや、まだ食堂来られても困るから、配膳台を2台、ちょっと待って、配膳台ね、どうやって配膳するの、こうかな。配膳台にテーブル6個、テーブル6個につき椅子を2個ね。1、2、3、4、5、6、これもっといるでしょ絶対。こんな感じでどう？で、長椅子だっけ？長椅子。何よこの長椅子。これ向かい合わせで食べるのかな？読んでみよう。ああ、長椅子2個だからいるんだ。
はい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 。混み合ってくるなこれ。これで？ゴミ箱。ゴミ箱はこの辺でいいでしょう。で、タイルを任意で工場化できる。コンクリートね。速い方がいいけど歩く速度は。コンクリートはなんか嫌だな見た目。これかな。はい。よし。これ入り口ちょっと問題じゃない。でも狭いよね。大きいドアってないの？これぐらいでいいか。あとちょっと待って、ライト。ちょっと待って、今忙しいから。あ、タスク終わったんだ。はい。信じられないことを耳にした。どうした？腐った食料を捨てていた作業員たちが箱の底に薬物を竹が隠されているのを発見したらしい。怪しいでしょ。パレルモ一家が刑務所にいろいろと持ち込んでいるという話は初耳ではない。だがその方法については明らかではなかった。だが今はそれどころではない。ビクター・パレルモ、東海岸で最も恐れられているマフィア一家のドン。パレルモ一家は数十年もの間FBI の追跡を逃れてきた。アントニー・パレルモ、一家のビジネスを取り仕切っているのはアントニー・パレルモ。ドンの長男で後継者でもある。ニコ・タモレッティはもともとは一家の出身ではないドンの娘であるビタリアと結婚したことで一家のビジネスに関わることとなった。そしてドンの次男ソニー・パレルモ。あ、さっき言ったね。短期差では誰にも負けないが頭が弱く出来損ない扱いされている。一家の麻薬ビジネスはかつてメイン州からフロリダ州にまで及んでいた。しかしそれはアントニーが射殺されるまでのことだった。あー、関連してるのね。浮気相手の夫に現場を抑えられ頭を撃たれたのだ。運悪く現場にいた警官がアントニーのスポーツバッグに入っていた12キロの純コカインを見つけた。とんでもない関わりだな、これ。まずいな。そしてその証拠がドンを仕留めることとなった。パレルモ一家が築いてきたもの全てが一夜にして崩れ去ってしまった。そして関係者全てを刑務所に長い間閉じ込めておくのに十分な証拠を FBI は手にしていた。一家の中で刑務所行きを免れたのはドンの娘ビタリアのみだった。ビタリアについては一家のビジネスに全く関わっていなかったということ以外ほとんど何も分かっていない。だが刑務所の外にいる何者かが麻薬を持ち込んだのは間違いない。我々は薬物に関してかなり深刻な問題に直面しているようだ。だがそれに対処するのは後だ。厨房と食堂がまた機能し始めた。病院は間もなく料理を再開するはずだ。これで受刑者たちも少しは落ち着くだろう。心配なのは今回の火災が明らかにない放火によって生じたものであるということだ。こんなことは二度と起こってはならない。新しい厨房と食堂の上にスプリンクラーを設置し水道本管をつなげよう。なるほど。どの受刑者にもニーズというものがある。
そしてそれは彼らの挙動に直接影響を与える。例えば今受刑者たちをお腹を空かせている。彼らが怒鳴り声を上げているのはそのためだ。食事は受刑者のニーズの中でも特に優先順位が高い。それを無視すれば最悪の事態が待っている。食事を数回抜いただけで受刑者たちは暴動を起こすだろう。受刑者のニーズがどの程度満たされているかはニーズ報告でチェックすることができる。これは画面右下の報告書アイコンからアクセスすることができる。このレポートに全ての受刑者のニーズが示されている。特定のニーズ赤になっている。ああ、真っ赤だったら受刑者が不満を抱えていることが示している。食料赤だよね。かなり退屈、娯楽、環境、衣服、贅沢だな。刑務所の設計士なんだ。なるほど、そういう所長も雇ってるからね。清掃によって刑務掃除、力ずくで支配。いやー、どうしようね、ちょっと考えるよ。はい、それではとりあえず本日はこの辺りで終わりたいと思います。徐々にさらに楽しくなってきているところです。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。励みになります。オオカミでした。アディオスアミゴス。またねー。